この時間は2021明治安田生命 J1 リーグ第18節サガン鳥栖対ガンバ大阪の一戦をお伝えしていきます。ファーストここでこのボールがラストチャンスになるか。落とした。懸命のディフェンサー、また高尾が跳ね返す。さあガンバ初勝利は目前。ここで試合終了の笛。ガンバ大阪ようやく今シーズン初勝利です。過去4試合は勝利なく得点もなかったガンバ大阪が今シーズンようやく初勝利をマーク。宇佐美のゴール、1対0逃げ切りました。2021明治安田生命 J1 リーグ第16節ガンバ大阪対徳島ヴォルティスの一戦です。左足のスペシャリストですが、ここは入れ口のクリア。浮き球を使います。ここで長いホイッスルです。パナスタ6試合目で今シーズンホーム初勝利。連敗を呼んで止めました。青黒の誇りを取り戻す、そんな戦いが始まろうとしています。2021明治安田生命 J1 リーグの第17節です。ああいうボールって面白いですよね。ああいうのからセカンドボール拾って、はい、まあ、小川選手、渡辺選手後ろに構えてましたから、ああいうボールを織り交ぜながら手前のボールっていうところ、はい、そしてここで笛です。2対0ガンバ大阪、大事なゲームを勝ち点3取り切りました。これで今シーズン初めての連勝、ホームで連勝です。徳島2対1、そして今日は横浜 FC を2対0で下して今シーズン初めての連勝。福岡は現在4連敗中、なんとかトンネルを抜け出したい一戦。一方のガンバ、日本を代表して戦った ACL を終え正念場を迎えます。長いボールを放り込む、グローリーフリック。山岸、前、スルーパス、通らない。ここで試合終了の笛です。欲しかった欲しかった勝ち点3はガンバ大阪が手にしました。交代出場、ガンバの抽選者パトリックが決めました。ここからガンバ大阪は中2日中3日で15連戦、初陣を見事3ポイントで勝利を収めました。2021明治安田生命 J1 リーグ第3節ガンバ大阪対大分トリニータの一戦です。ゴールを上げて逆転に成功したのがガンバ。東口、時間を使って2021明治安田生命 J1 リーグ第4節3月13日から延期されていた北海道コンサドーレ札幌対ガンバ大阪の一戦です。勝利へのカウントダウンを進めます。ゆっくりとサイドに一味がボールを運びます。まもなく目安の5分台に入るアディショナルタイムです。ここは田中俊太のファウル、やがれ
勝利を確実なものにするファウルを得ました。ここで試合が終わりました。アウェイのガンバ大阪、今シーズン2度目のリーグ戦連勝。ガンバが本来いるべき場所に向かうために順位をまた13位に押し上げました。そしてプロ1年目からお世話になったペトロビッチ監督のもとへ矢島が駆けつけました。2021明治安田生命 J1 リーグ第5節、ベガルタ仙台とガンバ大阪の一戦です。スローイン仙台です。ラストプレーか。目安の5分は過ぎています。さあ戻す、吉野入れられず、シンプル入れたボール折り返せるか。ここで試合終了の笛が鳴りました。ガンバ大阪、今シーズン初の3連勝。2021明治安田生命 J1 リーグ第24節、清水エスパルス対ガンバ大阪、0対1、1点追いかける清水。残り時間、目安時間少なくなってきました。今アディショナルタイム目安の5分を過ぎました。ここで主審の長い笛、0対1、ガンバ3試合ぶりの勝利です。決めたのは山見、特別指定の大学生の決勝点でガンバが3試合ぶりの勝利をつかみました。強化指定の山見が決勝ゴールですからね。2021明治安田生命 J1 リーグ第30節、ガンバ大阪対柏レイソルの一戦です。パトリックフリックして、エメルソンサントス宇佐美、スリー足元でコントロールして宇佐美がプレッシャーをかけます。エメルソンサントス、クリスティアノ手を挙げている。パトリックカットして塚本、ここでホイッスルです。死闘を制したのはガンバ大阪。リーグ戦でのホームの勝利は7月27日大分戦以来2ヶ月ぶり。勝ち点3を奪いました。おどけた表情で今ガンバクラップの列に入ろうとしています菅沼です。明治安田生命 J1 リーグの第33節、パナソニックスタジアム吹田からガンバ大阪対サガン鳥栖の一戦お届けしていきます。少し対応時間のあるボールを入れて高さ生かしたいですからね。パクイルギもここまで出てきました。ここで試合終了の笛、ガンバ大阪大きな大きな勝ち点 3試合ぶりの勝利。この終盤に向けて大事な勝ち点3を選手から笑顔が見えます。宇佐美の先制ゴール、粘り強くタグに戦って守りきったガンバ。チャンスはそこまで多くなかったんですけども、カウンターっていう狙いの中で前エースの宇佐美が決め切ったっていうところと、明治安田生命 J1 リーグ第34節、
横浜 F マリノス対ガンバ大阪の一戦です。松並監督は試合終了ではないか主審にアピールしてます。急ぐ F マリノス。チアゴマルチェンス、クロス、試合終了、0対1、ガンバ勝ちました。進んだことになります。まあ、本来のガンバのね見せたいスタイルじゃないかもしれないですけれども、はい、まあ、この状況の中で勝ち点を取りましたね。では勝ちましたガンバ、決勝ゴールを挙げた倉田のインタビューを。2021明治安田生命 J1 リーグ第35節、大分トリニータ対ガンバ大阪のゲーム。大分のラストプレーになったんで。そうですね、下田の左足、触った、こぼれた、東口、東口を抑える、もう一度あるか、もう一度あるか、いや、ここで笛、パトリック圧巻のハットトリックでガンバが勝利を収めました。3対2、ガンバ追いつき、大分が追加点、そしてまたガンバが追いつき、最後はパトリックの PK が決勝点となりました。3対2、ガンバ大阪今シーズン2度目の3連勝を飾っています。